アメリカの皆さん、結成10周年おめでとうございます。今日私たちは愛知とか岐阜とかここから来たんですけれども、台風18号が来るっていうことで、道中非常に心配して、お互い男は誰かとかいろいろなすり合ってたんですが、なんと台風がちょっと北の方にそれまして、今日道中本当に安全に来れました。これこそルカピルカさんのパワーのおかげだと思います。ありがとうございます。最初、先ほどいただいたグループの110号です。定年退職後のなんかいい趣味はないかなということで、3年ぐらい前から市の芸能サークルで始めまして、それで今年1月にこのようなグループになりました。まだできたばっかりのひよっこグループです。では、一生懸命演奏します。最初の曲は「ドスッとロミカル」です。
いつもは私たちあとメンバーが3人おりましてみんなで8人でやっております。年代はもう70代とかそんな感じなんですけどなんか毎週練習したりして和気あいあいでやっています。では次はゆりください。「
テーナをまず書かれます。曽根さんは高校時代からフォルクローレをやってらっしゃったということで杉山さんとか岡田さんとかとも本当に知り合いというか昔からやってらっしゃったということで、確かに3年前に佐藤さん経由で知り合いだったんですけれども、出てくる方がそんな有名な方ばっかりで、では中津のどうぞお楽しみください。すみません、曽根と申します。これから名古屋、岐阜のメンバーですね、名古屋大学系の人たちが何人かこういうミーティングに出てます。今日は私だけ横浜から来たんですけども、こちらに来ましたら雨やみまして、多分お天気の方たちがいっぱいいらっしゃるんじゃないかなと思います。無理やり出された感じで今日来てますけど、2曲ぐらいやってくださいねって言われたら、なんか7曲ぐらい、しかもだけ5つぐらいやらせてくれたような感じで、全て佐久間君の差し金にまんまとはめられたと。じゃあ、行きましょう。あ、違う。
どうもありがとうございます。ここから一気に増やして3曲今日遅くなりました。ミルカさん、本店の皆様10周年おめでとうございます。どうも技術教授から
次お送りします曲は重い曲が続いて申し訳ございませんが、パドレストパタインという曲でサンポーニャと歌でお送りいたします。すいません、手間取っておりますが少々お待ちください。con los vientos. Con los vientos.でしょうか。タルカという楽器です。タルカを使いましてみんなで演奏します。これタルカなんですけど、なぜかシャンポーニャのマークが入っていて、ベルナンド・ヒメネスっていう、これぐらい好きな方ご存知かもしれないんですけど、その方のサインがなぜかタルカに入っているっていうなんかよくわからないんですけど、1993年にどうももらったんですけど、もう昔すぎてその時の記憶が全くないんですが、そういうタルカを使いましてラザープランという曲になります。
りました。では次、私たちの最後の曲「ソリサリットネグロ」という曲であります。今回実はいろいろ見どころがいろいろ一つありまして、この曽根さんなんですが、曽根さんの楽器の種類の多さということで、最初にテーザーをやられて、次サンパモニャをやりまして、その次タルカをやって、今回なんでピアニカをやってくださるっていうことであります。それともう一つ珍しい楽器がこちらのマンドリンで、後ろがアルマジロですかね、なんか鳴ってまして、そうなんです。どなたから買われたんですか？覚えがないです。そうなんです。でマンドリンなんですけど、一つのコースに3弦が張ってあるっていうものになっています。